麺がチーズに絡んで最高。ね。うん。でこれ乾杯。っていうかさ、さっきさ皮膚希望逆に吹いてなかっあれ細い方と太い方とどっち吹いていいか分かんないのと忙しそうだったら聞けなかったの。あ、そうなの。太い方からこう軽い力で勢いよく風が息が出る。でもさ、楽器逆じゃない？トランペットとかさ、細い方から吹いてでっかい方から出てくる。確かに。だから分かんなかったの。本当に。ああ、トロンボーンとかそう。ラッパ系。全部細い方から吹いて、出口が太い。だから分かんなかった。だから皮膚希望も細い方を吹くと。両方やった。聞けなかったから。確かにそれちょっと面白いわ。言われてみればそうだね。全部そうじゃない？あれどういうこと？逆のある？楽器で言ったらないんじゃない？まあ息の勢いをさ強化するわけじゃないからだろうね、きっとね。強化する楽器があってもいいんじゃない？あ、軽い力ですげえなるとかねできるかもしれない。でもそれだから結局あんまり使わなかった日が。なんかあれを見るとすごいなと思うよね。ちゃんとこうやってするのもでもほらさっきは大事なの。鍋が上にあったから横にしか入れていけないんだよね。だから今鍋取った